オープンの準備は、機械の立ち上げとか、あとスイーツの準備とか、あとは焙煎、コーヒー豆の仕込みですね。スイーツを作ったりする日もあります。日によって違うっていう感じですね。焙煎とかされるんですか？そうですね。今機械を温めてて、準備しながら温め終わったら焙煎しようかなと。店の創業は2年前、5月にオープンして、で最初立山町でやってたんですけど、2年ほどやって、でこっちの物件を見つけて、またこっちに移転してきたっていう感じですね。そうですね。看板はあえて残してて、やっぱそこを丸ごと変えちゃうと、せっかく歴史あるところなのにもったいないので。キャンプコーヒーさんはここ以外にもあるっていう感じですか？そうです。立山もあったんですけど、そこは閉めて、今ここだけで集中してやってますね。今後お店は増やしていくつもりなので、一応セピア店っていうことにしていますね。店内は昔のセピアさんのままっていうのが残ってるんですか？内装とかはそんなに変わってなくて、でももともとタバコ OK のお店だったんで、すごいちょっと汚れてたんで、壁とかきれいにして天井も張り替えたりとか、ソファーとかは新しくしました。なるべく変えないようにしました。80年代の曲とか、あとクラシックとかジャズとかも流したりしてます。個人的に好きなのもあるんですけど、そういう音楽が中心ですね。エスプレッソマシンを薬につけてるんで、薬を抜く作業を朝してやらないといけないですね。それを今してたとこです。毎日薬につけて清掃みたいな感じですか？そうですね。清潔に保つのと、あと機械が壊れないようにっていうのと、2つの意味でやってます。計算と今までのデータでちょっと今日の焙煎をどうしようかなっていうのを考えてて、豆の状態とかによって変わってくる。そうですね。豆の状態でと気温とかで変わるので、ちょっと今日はどういう風にしたらいいかなっていうので。焙煎度合いによるんですけど、今は浅煎りっていうあんまり焼かないレアな豆を焼くので、それだとうちの焙煎だと20分ぐらいですね。豆はどこの豆を使ってらっしゃるんですか？いろんな国の豆を仕入れてるんですけど、今はコロンビアを焼いてます。特徴とかあったりするんですか？そうです。コロンビアはめちゃめちゃ桃みたいなフルーティーな味わいですね。苦さが少なくて、苦くすることもできるんですけど、もともとがすごい桃みたいな味なんで、苦さを出しちゃうとそれがすごく隠れちゃうので、あんまり苦さを出さないようにフルーティーさがメインになるように焙煎するっていう感じですね。
味も喫茶店寄りの味になるように機械を使い分けてます。喫茶店の味っていうとちょっと違うんですか、普通のコーヒー屋さんとは。まあよくある喫茶店の味はコクがしっかりあってまろやかで、っていうのが、まあ、僕が思う喫茶店の昔ながらの味で、まあ、それを出したくてそういう機械を使ってますね。焙煎のレシピとかもいろいろあるんですけど、そういう味になるように深入りとか苦めのコーヒーはそういう焙煎の仕方をしてます。まあ、豆によってやっぱ良さがあるんで、その良さが出る焼き方で全部レシピが違うんですけど、深入りのコーヒーに関してはそういう味っていう感じですね。他よりも焦げちゃったりとか火が通らなくて白かったりとかするので、そういうのが味を濁らせるので、そういうのを取り除いてます。お好きな席どうぞ。コーヒーは日替わりが機械で
越两个越小间距。たまに中学生とか、そうなんですか。はい、します。なんか結構受験勉強する子とかもいますね。なんで本当いろんな人が来るお店ですね。年齢層もバラバラだし、男女問わず、外国人の方も今もいらっしゃいますし、本当面白いですよ。店員さんも結構もう来てくれてありがたい限りです。お待たせしました。味のチェックをしています。今日の豆のっていうことそうです。ですか。数秒ずれただけで味が全然変わっちゃったりするので。やっぱどうしても失敗してしまう時があって、そういう時はもうでもなるべくしたくないので、例えば別の商品に加工したりとか、こういうのでなるべく使ってますね。どうしてもちょっともうダメだなっていう時は廃棄しちゃうしかないですね。一応専門店としてあまり変なものをお客さんに出すわけにはいかないので、納得いかなかったら出さないようにはしてます。
でセールスをずっとしてたんですけど、会社員もいいんですけど楽しかったんですけど、自分の世界観を作りたいなと思って、何かを生み出したいなと思って、何をやろうと思った時に、よりクリエイティブなもの、コーヒーショップだし、飲食全般、クリエイティブな業種なんじゃないかなと思って、コーヒーがもともと好きだっていうのももちろんあったんですけど、会社辞めて、コーヒー屋さん、何軒かちょっと勉強させてもらってオープンしたっていう感じですね。辞めて1年間だけ勉強してたんで、業界に入ったのは、オープン前3年ぐらいですね。すごく奥が深いんですけど、極めるっていうのも確かにとても大事で、常にプロとして勉強しないといけないんですけど、嗜好品だし、その味って人によって正解が違うので、それを突き詰めすぎて人から理解されない感じにならないように追求はするんだけど、あくまでお客さん目線でお客さんが喜ぶものって何なのかなっていうので、バランスを取りながらやるのは気をつけてますね。どういう火加減で火を入れるかっていうので、味が途中変わって、それも非常に大事なんですけど、焙煎をどこで終えるかで、その最後のどこで終えるか数秒で味が結構すごく香りの花が開いたりとか、全然香りがしなくなっちゃったりとかするので、最後の香りを嗅ぎながら焙煎を終えるっていうところ、そういうのはすごく嗅覚とか、あと見た目でも判断するので、一瞬の判断が必要で、なので結構体調とかも大事で、体調管理しっかり香りを感じ取れる状態を作っておかないと、美味しいコーヒーがなかなか作りづらいっていうのはありますね。スイーツは、メインがコーヒーで、コーヒーと合わせてより美味しさが広がるようなもの、割とシンプルなものが多くて、素材の味とかいいものを使って作るようにしてますね。一番人気はうちの店だとプリンが一番人気で、次にバスクチーズケーキが人気で、プリンなんかは昔ながらの固めのプリン、喫茶店をイメージしたプリンで作ってます。レシピもうちで一から考えて作ったプリンですね。ちょっと今日 YouTube の撮影してていいですか？ありがとうございます。少々お待ちください。9時まで営業ですよね。そうです。大変です。今日はそうですね。昨日の夜作ったんで、今日はもういいかなと。エスプレッソをかけて、で最後にピスタチオを出した。10ポイント貯まるとドリンク無料になるので、また使ってください。はい。
おーい。カフェラテのアイスになります。ありがとうございます。またお待ちしてます。ありがとうございます。ありがとうございました。あ、こんにちは。これがカフェラテ。そうです。チョコオーツミルク変更。料理が機械で入れたコーヒー、ドリップとかサイフォンで入れることもできるんですね。でドリップサイフォンだとこっちの豆の一覧から選べるので、苦めが好きですか？酸味は少ない方がいいですかね。だと、上の3つぐらいがいいかなって感じなんですけど、これをハンドドリップで入れるかサイフォンで入れるかどうしようか。こっちの方が割と複雑な味になって、サイフォンは割とさっぱりめになるんですけど、じゃあドリップでお願いします。はい、ありがとうございます。はい、お伺いいたします。少々お待ちください。失礼します。お待たせいたしました。ありがとうございました。これとこれで、両方ともハンドドリップにします。少々お待ちください。ちょっとした豆知識なんですけど、こっち深入りで、あっちが浅入りになるんですけど、そう、浅入りの方がカフェイン多いんですよ。そうだからインドネシアはこの中だったら一番少ないです。これ持ち帰りできますよ。あ、はい。お一つ。はい。ですね。両方ミルク追加です。オッケー。
マンデリンのはい、お待たせしました。ひまわりコーヒーが機械でコーヒーで、ドリンクがこうスイーツ、マフィンはちょっと今日なくて、で軽食とかもあります。はい、で決まったらまた呼んでください。はい、かしこまりました。
本間さんお願いあります。クリアボックスのドリンクパック作っといてほしいです。了解です。両サイフォンでブラジル、コスタリカ。はい。両方最後のブラジルになります。欲しいかも。はい、かしこまりました。失礼いたします。こちらクラシックになります。